皆さんこんにちは。ワッツアップじゃないですか。ワッツアップ、森太郎です。今日はゴルフ5プレステージさんからちょっとインスタで DM 来まして、おちょっとぜひクラブフィッティング診断してくれと、おということで初案件です。おということで今日は披露に来てます。おかっこいい。プレステージさん来てますよ。おゴルフ5プレステージさんは普通のゴルフ5よりちょっとワンランク上のハイラインみたいな感じなんですよ。普通のゴルフ5とは違うんですか。僕、ね、普通のゴルフ5しかいたことないです。ですよね、はい、まあ、皆さん大体そうと思いますけど、はい、違うんですよ。置いてるものが全然ちゃうっす。全然ちゃうっす。全然ちゃうっす。じゃあ早速今日ゴルフ診断クラブフィッティング行ってきたいと思いますんで、早速お店の中に入っていきましょう。許可いいのかな。先日ステルスドライバー来たばっかりなんで、ウッドですね。ウッド5番ウッドと4番ユーティリティを、はい、もう十何年もらいもんでずっとやってるんで、おうそれは変えなきゃダメですね。あ、よろしくお願いします。ちょ、僕 YouTube もやってまして、はい、YouTube 撮影してもいいですか。大丈夫ですか。いいよ、全然登録者数42人。そうですね、あるとしたら右は基本です。本当スライスなんで、あ、右にしても右手に右手なんてプッシュアウトが多いですかね。で結構それを嫌がってガッてやるとなんかチマニチみたいになりました。すごい本格的な会話してましたね。ちょっと今ガチだなと。ガチだな。ちょっとガチですね。シャフトはとか言われてその会話全く意味が分かんなかったんですけど。ちょっと熱くなってますよね最近。いや熱くなってます。持ち物に対して。そうです。ゴルフはクラブですね。そうっすか。そうですね。リーグじゃないっす。そうっすか。あ、こういったの。音がなんか低い音するんだね。意外と。カーボンベースなんで。そんなダヤ顔で言われても。カーボンベースなんですよ。すごいいい球。これでも自分の中では100点満点じゃないですよね。そうですね。結果はまあ100点だったとしても、はい、球筋としては自分が意図した球じゃないですよね。そうですね。若干まっすぐから、木の外から入ることがあるんですよ。はい、うん、で理想としてはだから、ここ、まあこれアウトインで結構スライスをかける要素ですよね。で、クローズで左方向出る要素ですね。こことここが相殺されてゼロに等しくなってくると曲がりの少ない球。これシャフト変わったんですか。ちょっと柔らかくなりました。はい、フレックスとしました。おう、ここでもいいじゃないですか。わお、そうですね、はい、いい球。全然でも違うです。柔らかい、柔らかいんだ。はい、お、ティーアウト。いいじゃないですか。いいね、300いったっしょ、今のでヘッドスピードってどれぐらいなの。結構出んだね。プロゴルファーみたいじゃん。プロってどれぐらい出るんですか。プロ50。でも曲がるの関係なくなったら56とか57とか。石川遼君で57、8ぐらいです、ね、あの試合じゃなくて、はい、もう遊びじゃなくて、振ってみろって言われた時にはそれぐらい振れるって言うんですよ。いいじゃないですか。これが一番打ちたい球です。低めのいい球だ。ああ、伸びてる伸びてる。307ヤード、はい、ただちょっとこのダイナミックロフトがちょっと立ってるのが若干気になるんですよね。ただアッパーになりだしてきてるのでいいかな。このダイナミックロフトって大体17ぐらい
16、7、8、その近辺だと一番いい感じ。三塁線ファールみたいな。あーあー、あるよね、たまにね。マージャンのああ、それのチーピン。斜めに行ってますよね、おいしい。あ、そういうこと？あ、そういうことですか？そういうことですよ。マージャンから来てる。マージャンから来てる。だから日本でしか通用しないですよ。あ、じゃあ昨日よく触ったやつだ。昨日チーピンで、うん、わあ、いい。これもフェード系の綺麗な球。オレンジの 1K、 これも新しいでしょ。あ、いい球ですね。いい球じゃないですか。高さも出て、これぐらいで高すぎないですか。5番ウッドなんで高さが欲しいですね。スプーンだったらさっきの高さぐらいでもいいですけど、うん、なんでドライバーをあれにしたの。なんかかっこいいから。あ、デザインで。そこはデザインだと。それここでなんかこうフィッティングすればよかった。そうなんだ。もうちょっと声かけてもらってれば。楽しむ人お席プロ。じゃあこれは楽しむ系の持ってきてくれるってことかな。そうかね。いやだから気持ちいい、うん、とか、はい、いい音とか、うん、失敗を拾ってくれるみたいな。なるほどね。ゴルフで楽しくなるような。楽しくなるよ。こんな努力しない方がいいって言ったから。簡単に言ってました。そうですね、簡単な方がいい。でも教えてもらうんじゃないんですか。いや、僕は教えないです。あ、教えないんですか。ええ、ちょっと練習不足じゃないですか。いや、あの多分1時間待ちすぎたって。お先ベロ苦戦しております。ちょっとなんだろう、この閉鎖的な空間がなんかちょっと気持ち悪いのかな。閉所恐怖症ですか。閉所恐怖症しかここで診断できない。うん、でも手使うからあんなでっかいヘッドはダメでしょうね。ヘッド返せなくなる。ああ、これ後ろから撮った写真。へえ。うん、来角って聞いたことあると思う。さっきのウッドの時にもお話ししたと思うんですけど、うんうん、このクラブは大体62とか 2.5 ぐらいなんですよ。でも打ってるのは大体66度ぐらい、うん、ちょっと4度ぐらい誤差があるわけですよ、うん、だから今見てこれ見てるのがヒール浮いてるの分かりますよね。こっち側の方が沈んでてこっちの方が浮いてるのが、うん、水平に行ってないんです、うん、そうそうそう、はいはいはい、こういう風にクラブが入ってるんです。あ、そうするとここにロフトがついてるのでこの状態でこうなってるフェース面で右向いてるんですよ。だから打点もちょっと先目に来やすい、うん、それが嫌がった時はこうやってピョンって返すので引っ掛けるっていうところがあるんで、理想はここを近づけてあげた方がいいのかな、はいはい、なんかこの好きだな。すごいな、打てるんだよ、打てるんだよ。いい音。かからないですよね。抜けてきますよね。いい音だね。それは一応来角を合わせてあります。入ったんじゃない今。入った入った。来角調整してあるんですそれ。はい、合わせてあります。へえ。いいね。ダブルスかかる感じないですよ。かっこいいなそれ。かっこいいね。これ何なんですか。水に、頭は水に、はい、いい音。じゃないですか。ナイスショー。よし、いいじゃない。曲がり方減ってきましたよね。今音違いましたよね。この後のお酒がうまいんじゃないですか。そうだね。体動かしていっぱい、はい、OK です。ありがとうございました。お疲れ様でした。持ってますね。全員です。持ってます ね, ね。何を買ったんですか。シューズ買いました。おお、お買い上げ。あとは買っちゃいましたクラブ。何を。同じくストレスで5番ウッド買いました。おお、総額10万円今日10万円使いました。ただやっぱり
診断すると尾崎プロも良かったもんね。うん、良かった、最後すごい、ね、当たりがパンパン当たったもん。そうだよね、うん、だからやっぱりみんなあのゴルフ診断してもらって、うん、エンジョイゴルフ、うん、やっぱり当たりが良くないと楽しめないんでゴルフ。そうですね、ゴルフ診断してもらって、うん、エンジョイゴルフしていきましょうと。はい、じゃあ飲み行こっか。飲み行こう。よし、お疲れ様でした。うわっと怒られるぞ。なんで今日また10万円かけて新しいウッドを買ったんですか？自己満ですね。2本で総額いくらですか？20万ゴルフパイプ、さすが疲労点ですね。はいはいはい、雨降ってるんで傘いりますかと。ああ、それが嬉しかったんだ。それは嬉しかったですね。それが今日一番嬉しかったお客様用ビニール傘が出てくるかと思いきや、うんうん、なんか忘れ物のなんか中古の錆びた。そうね、結構くたってたね。くたってた、うん、それが今日新宿で捨てて帰ります。入りましょう、行きましょう。What's up? What's up?